なにブランドのレンジ広いのないなって思います。そうですね、エルメスです。こりゃテンション上がる服だ。これも初めて見て、ここだけバーバリー感がある。思い出したかのようにバーバリー。はい、こんにちは、シトレイです。今日はですね、大阪は中崎町に来ております。なんかかっこいいお店があると、メンズので、デザイナーズヴィンテージみたいな感じと、オリジナルとセレクトもあるよみたいな。あとフォロワーさんの方が言うには内装がすごいんだって、ということで行ってみたいなと思います。我々も初めてなんですけどね。スタイリング3つ提案があるということで行ってみましょう。本当中崎町、古着屋さんとコーヒー屋さん多いよね。ねえ、目つむれば古着屋さんですよ。あとコーヒー、ほらコーヒーすごいよね。激戦区だね。あ、ここだ。ここになります。接点になります。和の感じがちょっと和ですね。漂ってますね。なんか古民家改装系ですかね、これ。こんにちは。今日はよろしくお願いします。改めましてなんですけども、自己紹介お願いします。接点の店長をさせていただいてます山下と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。年齢を聞かせてもらってもよろしいでしょうか。今年23になります。今までで一番若くない？一番若い店長さんですよ。ちなみに接点なんですけども、ここはいつからできたんですか？この路面店オープンしたのはちょうど1年半前に。なんか作りがすごく和な感じというか凝ってる感じなんですけど、ここ店作りにはなんかこだわりみたいなコンセプトみたいなのがあるんですか？そうですね、この店舗自体はもともと築100年を超えているんですけども、古民家。そうなんですよ。で、今回全部内装をガッと変えて、僕らスタッフ自身で壁塗ったりとか、これ全部塗ったの？塗りました。で、天板を取ってちょっと天井高くしたり、種類としてはデザイナーズアーカイブと言われる、ブランドの古着が最も数は多くて、あとはこの一つのジャケットだけ僕も今着てるものなんですけれど、これは僕たちのオリジナルアイテム、津村康介さん、はいはい、ファイナルフォームをしてらっしゃった方にコラボレーションという形でデザインをしていただいた。もともと僕たちオーナー中心にゴミ拾い活動をしてたんですけれども、何これいい人どうしたの？どうしよう。いい人いい人。でもなんか慈善活動というか、本当こうどっちか自分と向き合ったり考え事をしながらやるみたいな感じでやってたんですけれども、そこで着れるユニフォームウェア欲しいよねっていう話になって、1960年ぐらいハイレッドセンターという突発的に東京ど真ん中で白衣を着てゴミ拾いをするみたいな人たちがいたんですけど、その白衣みたいなものをじゃあ作ろうっていうところから着想を得て、動きやすく短丈にしたり、身幅をしっかり取ったりとか、で着脱がしやすいようにここもスナップボタンになってたりとか。ああ、なるほどなるほど。で、あとはここは津村さんのイズムというところでオールシーズン対応にしたいっていうので、ここを取っていただくとベストとして着ていただけるので、夏場でも着てもらえますよっていう。なるほどね。オールシーズン使える。そう、しかもすっごい硬いやつだね。これリジットデニムノンウォッシュの状態なので、お客様にも伝えてるんですけど、ここから20年ぐらいかけて一緒に育てましょうというところで、取り扱いのブランドメインとしては、現在はマルタンマルジェラ、ここですね。今このラックすべて8の字ライダースまで、名作の、あけっぴの欲しい名作のメンズ中心ですかね。今回はメンズ中心で、マルタンマルジェラ本人の頃2009年までのアイテムたちを並べております。なるほど、これとかも名作ですよね。今ちなみに年代別で型別で2つあります。なるほど。なんか違いがあるんですか？僕が見る感じはリリジップとこっちが確か YKK やったかな、ジップが違ったりとかもそうですし、確かに、元の寸法でもちょっと短丈に作られているものとサイズも違うんですけど、ちょっとこっちだったら元から少し長めに作ってる感じはありますね。これとかも可愛いよ。ステッチが効いておりますね。袖部分のジップが面白くて、だいたいジップってこっちから開くんですけど、こっちから閉めるので、本当だ、裾広がりにはならないっていう。ああ、なるほどなるほど。開けたらこういうこっちが広がるっていう。なんでっていう感じですね。なんでしょうかねっていう僕も思うんですけど、ちょっとこういう一癖はやっぱ面白いなっていうところで。これもちょっとだけ違うよね。これアーティザナルですね。多分おそらくマルジェラ自身が過去に集めてきたこういうスウェットとかニットをドッキングをさせて作り直してるものなので。なるほどなるほど。ここだけニット、ここあともう一回つけましたね。そうなんです。若い世代に人気なんですか？お客様中心は20代の、社会人の方が多いんですけど、今では逆にこう上の世代やったら60代の方
でもお客様いらっしゃったりとか、対してこう学生の子はやっぱ多いですね。で靴がジルサンダーがあったりとか、やっぱりちょっとラウンドという広い感じになってるので、ここがね、あとここが厚いですよね。履くとやっぱちょっと存在感あります。あとちなみに靴でいうとこっちもマルタンマルジェラで2003年のアイテムでカビ加工のブーツですね。はい、だって昔土に埋めたりとかしてましたもんね、服をね。はい。ブランドだったら今どこら辺が人気なの？うちでは、大きいブランドはマルタンマルチェラとかベルベットラングとかが人気なんですけど、少しこうお手頃と言いますか、っていうとアニエスベイ、はいはい、ワイズ方面が人気ですね。アーペーセです。アーペーセね。でもなんかこういうのも入れてるあたりがなんか好きです。その尖ったブランドだけじゃなくて質実剛健なブランドでもいいものはいいよっていう。でも綺麗ですね。あとすっごい厚地。これはもう一番外のアウターとしても着れるぐらいの。あったかいよね、これね。プラダがあったりとか。25,000円とか全然安いよ。あとラフがあったりとか。ラフシモンズはやっぱりこうデザインが効いてるものも多いので、うちでもちょっと珍しいんですけれども、これはまだこう特に着れるかなとかレイヤード楽しいかなと思って、ちょっと面白いかな、立体的になってますもんね。実はこれが後ほどレイさんに着ていただきたいなと思ってます。おお、嬉しい。ラフ好きだから嬉しい。私の大好きなドリスバンノーレンドリスバンノーレンすっごい今やっぱ人気で、タイニーもあったのも人気で、メンズにも人気なんだ。はい。でかなり用意してたんですけど、今もう店内これぐらいしか残らなくなってしまって。いやだって退任するって言った時から私もメルカリとかでめちゃめちゃ掘ってたもんね。同じ人がいっぱいいる。同じ気持ちの人が。でラングイズムを感じますね。ヘルメットラングもうちは結構影響されたと言っても過言じゃなくて、やっぱミニマリズムといいますか、シンプルだから長く着れるアイテムってところで一番影響を受けたので、やっぱ大事にはしております。これがベロニック・ブランキーノ。90年代の席巻したベロニックで、こっちはちょっとヘビーなアウターたちをまとめてて、デニムジャケットからレザーアウターですね。なるほど。ラングだ。ラングってこと。ラングのここに赤い線あるの。あれ欲しいですね。そう、個人的にもあれ持ってたの。大学の時の彼氏にあげた覚えある。今探してきた方がいいですよ。返してって言いたい。返して。海君返してもらっていいかな。その辺アニエスベイがまた2点並んでおります。なるほどなるほど。アニエスベイは祇園に今、カフェ並列の店舗を出したりとか、京都？はい、大学生の方でも気軽に買ったりもしてるみたいなんですけど、奥深く突き詰めていくとめちゃくちゃ面白い。パンツは特段ヴィンテージも混ざってるのでいろいろ混じっております。これちょうどこのためにおろしてきたヴィンテージです。全然古くないんですけど、とにかく形が美しいのでね、綺麗だね。後ほどスタイリングで使おうかなと思います。おお、楽しみ。くそー、バーバリーか。そうなんですよ。バーバリーなのにパンク。僕らはもうこれも初めて見て、私も初めて見た。正直年齢とかもあんまりわからないんですけど、バーバリーがこれをやる面白さでピックしてきたってところはね、ここだけバーバリー感が出る。思い出したかのようにバーバリー。すごい初めて見たこんなの。この辺が今は細くて美しいアーペー製のレザーパンツ。レザー、あけっぴの欲しいレザーですよ。アーペー製のレザー本当に質がすごくて、シープレザーがもうツヤツヤでさすがだなと思います。これが20471120。20471120。多分ね、私世代の人たちはすごい懐かしいのいっぱい出てると思う。通称トライベンティですね。トライベンティですね。1990年代くらいにすごい盛り上がって、東京でショーとかやってたんだよ。めちゃくちゃ尖ったショーを連発してたので。ねえ。なんかこう時代を凌駕してちゃんと使われてるのが素晴らしい。これユーロリーバイスの立体裁断系の、持ってる私これメルカリで買うたやつやで。僕中学生の時履いてましたね。これ立体。これも20本ぐらい取ってきたんですよ。形いろいろ。今もう3、4本ぐらいしか残らず。改めていいんじゃない、あげっぴちゃんこれ。そうっすね。ジャケットとかもミュウミュウのジャケットだったりとか。これメンズラインのミュウミュウです、うちは基本的に。だから2000年初頭までしかなかったので、かなり今も希少になってきてるんですけど、コスチュームナショナル。
結構その幼児で働いてた影響もあってミニマルなアイテムを、ずっと提案してたブランドで、ただイタリア発祥なものってテーラリングの基本はイタリアにあるので、ちょっと美しかったりとか、細身だったりとかってアイテムが多い中で、中でもちょっと着やすいアイテムはセレクトしてます。レザーの質が本当に良くて、柔らかいの。うちだったらエルメスとかマルタンマルジェラをお求めいただいた方がそこと合わせるアイテムとして提案したりとか、同じ高品質のシンプルミニマリズム。ましてはシャツ、アルマーニだったりワイズだったり、なんかケッピこんなん着てそうじゃね？いいね。これは何ですか？ヘルムトラングです。おほー、すごい。レザードッキングのシャツですね。ここがスウェードで、こっちがレザー。あ、でも女の子だったらワンピースとしても着てるね。着れます。こんな感じ。いくらですか17。まあしますよね。これもワイズか。ここがセットアップゾーンですね。このセットアップ。色、やっぱワイズのさ、セットアップ色気あるんですよね。パンツはドローコードとベルトループで、ワイドなストンと落ちるタイプのパンツなので、今履きたい人はすごい多いと思います。これはどこら辺が中心なんでしょう？初っ端からエルメスです。特にこちらはマルジェラ機のエルメス。ああ、いい。やばいでしょ。なのでもともとはウィメンズラインだったんですけど、男性でも着れるサイズ感と、生地が、マッキントッシュと同じゴム引きの生地を使っているのでそうだね、我々大好きな26万。いやでも26万だとあれだと思うよ、全然。エルメスだ。エルメスだし。こちらは定番のパドックコートなんですけど、こちらがリバーシブルなので、なるほどなるほど。ネイビーとしてもネイビーで着れると。おー、しっとりか、軽い。こりゃテンション上がる服だ。でもやっぱサイズ感といい、キルティングといい、決して威張ってるアイテムではないので、ちょっとカフェに行く時とかでも着ていただけますし、上等なディナー行く時でも着ていただけるっていう幅広いアイテムです。そうだね。あとちょっとなんか今の気分じゃないですか、これ。かわいい。アメカジっぽい、茶色っぽい感じのが今トレンドだから、かわいい。カラー的にはバッチリじゃないですか。これ一応メンズにはなってる。そうですね。でもまあレディース着てもね。大好きなポイントはリバーシブルでボタンがちゃんとベージュ用とネイビー用でエルメスのボタンがついてるところが楽しくて。14万いけるな。あとプラダの96年ですね。いいね。ちょっと武骨なコートっぽく着れるので、裏のベルトこれがあることによってね。6万2000円。案外いけるよ。こちらヘルメットラングですね。ああ、やっぱでもシンプルだけどっていう。これ多分黒色とかはちょっと有名なんですけど、この、青色はちょっと珍しくて、ヘルメットラングにしては割とそうやな感じでザザッといけるね。これがJM ウェストン、おそらく廃盤のスリッポンなんですよ。ウェストンでこれ見たことないです、私。僕もめちゃくちゃ調べて品番叩いたら過去に海外のサイトで3点ぐらいだけ出てたんですけど、こんなにブランドのレンジ広いの結構ないなって思います。そうですね。では次は接点ならではのスタイリング提案お願いします。そうしました。はい、じゃあ1点目はどうなの？1点目が、8の字ライダースが今やっぱり目玉なので、あれを生かしたスタイリングを僕なりに提案させていただきます。よろしくお願いします。お願いします。はい、1体目なんですけども、かっこいい。ありがとうございます。なんかさっきも結構シュッとしたけど、なんかどっしり感が出ましたね。そうですね。ね、上から先ほど言った8の字ライダース、で中にアルマーニの04のシャツを挟んで、パンツがユーズドのちょっと綺麗なチェックパンツ、ちょっとフレアな。はい。で足元が先ほど言った JM ウェストンで、シャツのストライプとこのチェックの柄かける柄は好きです。あと何気にこの中にちょっとタートルなんか仕込ましたあたりも私は好きです。ありがとうございます。あとここがすごく細身っていうかジャストサイズにフレアって感じが良くないですか？バランスがよく見えるなと思いますね。ライダースとかはオールブラックではめる印象が強いので、あえて逆にちょっとトラッド感を足したいなっていうところで、このシャツだったりとか、チェックパンツでちょっと遊んでみようかなっていう感じですね。なるほどね、かっこいい。じゃあ2個目、次は何をメインに？次がこのマルジェラたちをメインに、他のアイテムを使っていこうかなというふうに思っております。お願いします。はい、じゃあ2体目なんですけども、これも大人が溢れている。これはどんなポイントがあるんですか？はい、上からダウンベストンマルタンマルジェラ、でドライバーズもマルタンマルジェラ、一番インナーにエルメスを挟んで、パンツは本当にまたユーズドで、ベストンという形で、扱っているもの自体は結構硬派なものが多いんですけど、ダウンベストとこのニットのちょっと抜け感で、街に普通に歩いててもおかしくはないようなコーデを一応意識しました。
なるほど。なんか色使いが絶妙ですよ。ちょっとグレーなんだか緑なんだかみたいなインナーが入ってることによって色の奥行きがすごい出てるなっていうのと、本当に全然前世から服屋さんだったとしか思えないくらいのこの仕上がりは何ですか？いえいえいえ。大丈夫ですか？ちょっとすごいね。20代からも着れるし、50代60代の人が着てもかっこいい着こなしっていうか、こう時代を凌駕する、年齢を凌駕する着こなしだなと思いました。3体目はどんな感じでしょう？はうちが大好きなヘルムートラングをベースに、ラングで、はい、でもヘルムートラングすぎないスタイリングを組んでいきます。はい、お願いします。はい、3体目こちらまた全然シックになりましたけれども、全身ブラックにちょっと差し色が入ってるって感じで、それぞれどんな感じ？先ほど紹介したヘルムートラングのレザーシャツで、中がワイズのちょっとグレーのシャツを挟んでて、パンツが90年代ジョルジオ・アルマーニのスラックスでまとめてます。なのでオールブラックなんですけど、ちょっとグレーで若干グラデーションをつけてるっていう。はあ、地味なんだけど派手っていうかさ、存在感があるよねこのジャケット。この辺こそうだ、これだけだとちょっと強くなっちゃうから、これがあることによってなんかちょっと緩和されるではないけれども、後ろ癖。後ろはシンプルです。でもこういうポケットもいいね。そうなんですよ。ここにポケットがあることによってなんか立ち姿が様になりそう、全然3種類違った違うね。レイさんバージョンもご用意していただいて、はい、何でしょうか？じゃあやってみたいと思います。はい、できました。強くない？なんかパワフル。ちなみにこの、コートは、はい、これがジャンポール・ゴルチェオムのスーパーロングコートです。オムなんだこれで、レディースカート一緒に持っちゃった。そうですよね。細いです。と思う。でやっぱりシェイプがすごい綺麗な女性の方でもちろん着ていただけますし、ここのウエスト美しいよ、かつボリュームあるじゃないですか、めっちゃ軽い。はい、びっくりした。そうなの、思って見た目以上に軽いの、着心地がすごく良い。あとファーがお好きと若干動画で伺って絶対これいただきたいなという全部に回れてるでインナー、先ほどご紹介したラフシモンズのニット、やっぱこれは結構女性がちょっとワンピースライクに着てもらうのもありかなと思ったので、ちょうどいい丈感ですもんね。ただガーリーすぎず間にアーペー製のレザーを挟んで強さ残して、細いやつだ。そうジャストサイズだった、超良くないこれ、首元若干ハートのクリスチャン・ディオのネックレスを。だからでも強いものって結構重いもの多いじゃないですか、本当に軽いからね、びっくりしたこれ。これもやっぱりこう例えばお店とか入った時にジャケットを脱いでいただくとちょっと可愛いニットが見えてくるとか、こう中でも外でも楽しめるし、街中でも目は引くんですけど、浮くわけではないっていうところで、確かにコーデを組ませていただきました。はあ、素晴らしい。確かに目立つけど浮かないっていうのは結構一番いい落としどころじゃないですか、大人としてね、こんなに真面目に服に向き合ってる人って久々に会ったからちょっと感動しました、あとその服を伝えようとすること、あと服を服としてこうリスペクトして次世代に残そうとしている、そんなにってくらいに思った。どのスタイリング良かったか、じゃあコメント欲しいですね。そうだね。じゃあぜひ皆さんコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。あきっぴはどれが良かった？僕今のよこの黒、いいね。でも2体目のダウンのやつも僕も着たいなと思った。確かに。世代選ばないって言ってたらそういうことですよね。そうもう10代から60代70代80代まで着てもかっこいいってやつね。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。